Shunka? Oh,二重面相は死んだんですね。静子さん、どうなんですか。二重面相一味にどんな目に合わされたんですか。こらこら、君たち、詳しいことは日を改めて私が会見を開くから。二重面相に誘拐され、2年以上も行方不明になっていた三鴨千鶴子さんは、捜査のため英国に渡っていた秋根氏に救出され、本日無事帰国いたしました。 お嬢様がお戻りになりました。そう、ちょうど私もお料理ができたところです。あれ以来口もきかねえ、飯も食わねえ、気色の悪い娘だ。千鶴子さん、よく無事で、夢のようよ。 アキネ探偵、この度は本当にありがとうございました。いえいえ、当然のことです。しかし、まあ二重面相一味に囲まれた時はどうなることかと。でも、まあ私にも心得があります。こうちぎっては投げ、ちぎっては投げって。アキネさん、お話はまた後日に。 いやいや、そうでしたな。失礼。しかしながら記者たちが表で待ち構えておりまして。そのことですが、今後一切の対応はあなたにお任せしたいんですが。いや、もちろんです。この秋音にお任せあれ。黒崎。はい。うちの弁護士です。詳しいことはこの黒崎からご説明します。打ち合わせに関しては 後日改めてご連絡します。お待ちしてます。しかし三鴨夫人も役者だね。千鶴子君が戻って心中穏やかじゃなかろうに、さっきは泣いてみせたもんな。まあ旦那が死んだ途端、あんな若い弁護士を家に招き入れるような女だからな。まあこの家に食らいついてりゃ当分遊んで暮らせるな。<笑> 今まであなたの安否をどんなに心配したことか。あの人も最後まで千鶴子さんのことを。<笑>とめ、二人だけにしてちょうだい。かしこまりました。よく無事だったわね。列車が爆発したんですよ。いい君、あの男、二重面相は死んだんですってね。さあ、あなたのために作ったスープよ。お上がりなさいな。<笑> さあ、冷めないうちに。さあ、いい子ね。たくさん上がりなさい。
お嬢様。あの、トメと申します。お嬢様が元気になられるよう一生懸命お世話させていただきます。お嬢様、そろそろお休みになられた方が。眠りたくないの。夢を見てしまうから。おかわいそうなお嬢様。きっと二重瞑想一味のもとで怖い思いをされてきたんだわ。私が支えて差し上げなくちゃ。また君たちか。千鶴子くんはまだ心身ともに衰弱状態にあるんだ。質問ならこの秋音が受け付けるから。いい加減千鶴子さんに会わせてくださいよ。そうだ、会わせろ。彼女さぞやひどい目にあったんでしょうね、粗暴な悪党のもとで。だからその辺のことも含めてこの秋音がきちんと報告するって言っとるだろう。いいから彼女に会わせてください。あんただけじゃ話にならん。さあお嬢様、今日はお庭で朝食にしましょうね。たまには日の光に当たらないとしおれてしまいますよ。さあこちらへ。すぐに朝食をお持ちしますからね。こんにちは、千鶴子さん。ご心配なく、怪しいものではありません。自分は探偵でしてね、二重面相を探しています。おじさんは探してる？ええ、どうやら二重面相は千鶴子さんに嫌われてはいないようですね。巷ではあなたに対する二重面相一味の悪行を面白おかしく取り沙汰しているようですが、僕の考えは違う。二重面相はゴシップ誌が書き立てているような愚劣な人間ではないはずです。ま、でもあなたが警察に伝えた彼のモンタージュは悪人そのものですがね。おじさんのこと知ってるの？知っていますよ。と言っても素顔の彼とはまだ会ったことはありませんが。まだって、おじさんはもう。二重面相は本当に死んだのでしょうか？それをあなたに伺いたくてやってきました。また来ます。あなたにはいろいろ伺いたいことがありますからね。では今日のところはこれで。探偵さん、あの、お名前は？明智と言います。明智さん、またお会いできるのを楽しみにしてます。お嬢様、今そこに誰か。そう、気のせいじゃない、トメさん。お嬢様、私の名前覚えてくださったんですね。さあ召し上がってください。今朝も奥様が早起きしてスープをご用意なさったんですよ。このおにぎりは私が作ってみました。お嬢様はいつもパンはお召し上がりにならないので。いただきます。
です。さあ、スープも冷めないうちに。スープはいらない。しかしよ、例の二重面相にさらわれたって娘だがよ、あいつは金になるって話だぜ。金になる？おう、なんでもあの娘、二重面相一味の遺産のありかを知ってるって話でな。そいつはすげえや。とっ捕まえて吐かせりゃ一儲けってわけか。しかしまあ、奴らにどんな目に遭わされてたんだろうな、あの娘もよ。二重面相の遺産。どうしたの？千鶴子さん、冷めてしまうわよ。おばさま、私学校に行きます。え、学校って、あなた。いい加減表に出ないとしおれてしまうもの。何です？申し訳ありません、お嬢様のおっしゃり方がおかしかったもので。ごちそうさま。あ、千鶴子さん、お夕食は後で私がお部屋にお運びします。自分で見て、聞いて、考える。そうよね、おじさん。ちょっと面白いことになりそうね。聞いた、あの人ずっと学校に行ってなかったんですって。悪党にさらわれてたんだものね。かわいそう。Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and... 言葉は大切だよ。私たちのようなものには特に無用な争いを避けられる。わかるね？はい。では、ミス・ミカモ、続きを。ミス・ミカモ。はい。17ページの朗読を。はい。Jack and Jim went up the hill to fetch a pail of water. Jack fell down and broke his crown and Jim came tumbling after. 大変結構でした。良い先生に習いましたね。ありがとうございます。 Up Jack got and humped his trot as fast as he could keep. あの、三鴨さん、よろしかったらお昼ご一緒しない？ええ。三鴨さん、困ったことがあったら言ってね。できる限り力になるわ。いろいろと大変だったわね。ありがとう。私はさゆり。ミカって呼んで。私のことはチコと。チコさんね。わかったわ。こんにちは、三鴨さん。こんにちは。お楽しみのところ悪いんだけど、そこは私の指定席なの。ごめんなさい、座席番号が書いてなかったものだから。以後気をつけていただける？ええ。あの人は小糸春夏さんといって、この学園の創始者のお孫さんなの。すましてるけど怖い人よ。夜の盛り場をうろついてるって噂もあって。チコさん、どうかした？いえ。
気のせいか。やったわね。でも、もう怖い目に遭うこともないんだ。おじさんたちといた頃とは違うもの。本当に、あの子が二重面相の遺産を受け継いでいるの。申し訳ありません、お嬢様。私がもっと早くお迎えに伺っていれば。トメさんのせいじゃないわ。学校はいかがでしたか？お友達はできましたか？ええ、それはそれはよかったですね。よく気づいてくれましたね。いつも気にかけてましたから。待っていたのかい、僕を？あるいは二重面相が現れる。君は二重面相は生きている、そう思っているんでしょ？わかりません。だから自分で見て聞いて考えることにしたんです。おじさんはいつもそう言ってました。それが全てにおいて一番の近道だって。探すのかい、二重面相？はい。では君はたった今から探偵だ。真実の探求者ともいう。危険な生き方だよ。これまでみたいに立ち止まっている方がずっと怖い。ではお守り代わりにこれ。アナスタシアのルビー。どうしてこれを？見つけたんだ、この庭のまさに君の部屋の窓から見える場所でね。いつか君に返そう。おそらく二重面相は生きている。競争しよう、君と僕と。どちらが先に彼にたどり着くことができるか。はい。Yeah.